社長たちかな。ん？ドーム公演おめでとう。双子の子供は元気。痛いかよ。はい、俺はもっと痛かった。アイドルのくせに子供なんて作るからファンを裏切る節だな。散々好き好き言ってつっておいてよ、全部嘘っぱちじゃねえか。私なんてもともと無責任で、人を愛するってよくわからないから、みんなが喜んでくれるような綺麗な嘘をついてきた。いつか嘘が本当になることを願って、君たちのことを愛せてたかはわからないけど、愛したいと思いながら愛の歌を歌ってたよ。いつかそれが本当になることを願って。嘘つけ、俺のことなんて覚えてもいないんだろ。見逃してもらおうと。陽介くんだよね。よく握手会来てくれてた。お土産でくれた星の砂嬉しかったな。だよ、それ、そういうんじゃ。ごめんね、多分これ無理だ。アクアは怪我とかしてない？してない。二人はどんな大人になるのかな。二人が大人になってくのそばで見てたい。ルビー、アクア、愛してる。この言葉は絶対嘘じゃない。